皆さんこんにちは。今年にね、一発目の動画となりますので、新年明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。で、今回の動画なんですがね、ソニックシャドウ東京ミッションことソニック・ザ・ムービー3が公開されましたね。まあ、このチャンネルではね、いつもソニックムービーのたびに、生声でね、感想動画を毎回上げてるんですけど、今年もやっていこうかなと思います。実は28日の時点で見てたんですが、その後ちょっと風邪ひいちゃって喉がやられてて、じゃあまあとてもじゃないけどこうやって喋ることがねできなかったので、ちょっと今になりましたね。まあお待たせしましたということで、これからね、もし見ようかなって迷ってる人ももちろん、まあすでに見てね、なんか他の人はどんな風にこういうところに感想を持ったのかなっていうのが気になる人もね、ぜひ楽しんで見てってください。序盤はネタバレなしで、後半はネタバレありってちゃんと区切ってますので、まだの人はね、序盤半分だけを見て、その後またね、見終わったら戻ってきて、後半を聞いていただければなと思います。今回も非常に満足度が高い作品でした。いつもの通りに動画を通して感想を語っていくのですが、この映画のね、流れを全部話してしまうとファスト映画問題なんかもあるので、ネタバレありとはいえど、そのネタバレありで話すときも良かった点、悪かった点なんかをね、ピックアップして何個か話していくっていう感じになると思います。じゃあまずはネタバレなしでのね、話なんですが、予告編でもわかるところからのね、話のおさらいからやっていきますね。50年封印されていたシャドウが何者かの手によって封印が解かれてしまいます。そして、そのね、施設から脱出したシャドウは追っ手を蹴散らしながら街の中で結果的に暴れることになってしまいますが、そんで、まあ街が火の海と化してね、大ピンチな時、ソニック一行が、ガンから助っ人としてね、呼ばれます。それに応じてシャドウと戦うものの、まあ、結果的にはね、負けてしまいます。で、その後いろいろあってね、宿敵エッグマンに会うことになります。出会った後、訳あってソニックに手を貸すエッグマン。その後いろいろと活動している中、エッグマンは祖父のジェラルドに会い、かつて否定していた家族のことをよく思うようになりますが、同時にソニックたちを見捨ててね、ジェラルドについていくことになってしまいます。その先に待つものとは、まあ、ここからがね、劇場でのお楽しみにっていうところですね。で、映画ソニックおなじみの家族や仲間の関係を書くというテーマはね、そのままに、シャドウも追加されたことによる超高速なアクション展開とテーマがぶれないように成長していっているっていうのがね、素晴らしい出来だと思いました。作品そのものの方向性がしっかりしたまま規模が大きくなるっていうのも、続編としてね、素晴らしい出来ですね。キャラの描写ですが、ムービーソニックシリーズはキャラクターとのつながりっていうのがね、よく書かれる作品だったということがあって、で、それに対して悪役であるエッグマンは1作目から家族とか友人とのつながりっていうのを否定するような意見をね、多く出すキャラとなっていました。しかしここでジェラルドと会うことによってその考え方が変わっていくっていう様子が抱えるのがね、また斬新でした。で、一方ソニックたちのね、まあ宇宙人サイドに関しては、1作目がソニックが地球に居場所を見つけるまでを書く。で、2作目がソニックと同じような境遇の仲間を見つける。で、3作目がドラマ、まあ3作目っていうのはドラマのことですね。ドラマがナックルズで、そのソニックの1作目のようなね、ことを書くっていう話だったんですけど、今回はそれらを通して、ナックルズとソニックが特に精神的に大きく成長した姿が書かれていました。ソニックはまだまだ未熟なところもあるのですが、それを含めてより成長していく姿が書かれていました。あることで起こるソニックとシャドウのやりとりも、それぞれの人生から答えを出していくのが面白いので、もし今作で初めて見ようと思っている人がいたら、過去作も見てみると、よりソニックの成長をね、楽しめるんじゃないかなと思います。今はプライムビデオで2を見ることができるんですが、1はレンタルなのでちょっと注意ですね。まあ、そのナックルズの外伝ドラマの方も見れるパラマウントプラスっていうチャンネルに加入すれば、一緒に、まあ、1とドラマもね、視聴して予習も完璧ですし、そもそも1だけ、まあ、レンタルするにしても100円なので、ぜひ見てみましょう。ちなみに、ゲームの知識は、まあ、そこまでいらないかなって思いました。まあ、強いて言うのは、ソニックアドベンチャー2をやっておくと、ストーリーのアレンジとか、あと再現がね、こんな形になったのかって思えるところあるので、ちょっとおすすめですかね。まあ、Steam の方で安く売っているので、気が向いたらぜひ。で、映画といえばね、やっぱ人間キャラたちですよね。トムとかね。で、今回も出番はあります。もちろん大事なことをソニックに気づかせたり、人同士のつながりとかもあって面白くはあるのですが、今回は尺的にシャドウを中心にどちらかというと、まあ宇宙人側の話になるので、
実写特有の人間ドラマを楽しみにしている方には、ちょっと退屈になるところがあるかもしれません。もちろん出てきたからには、そのことかが書かれていたりしますので、そっちの楽しみもね、ありますけどね。で、声優さんの演技なんですが、今回も問題なしですね。これまでのレギュラー陣は相変わらずの、マッチ度具合ですね。山寺さんもね、エッグマンとジェラルドのハイテンションの演技がね、素晴らしい出来栄えでした。で、新規は森川さんですね。森川俊之さんがシャドウを演じているんですが、声優としてはね、もちろんそのレジェンド級っていうか、の方ではあるので、演技力は問題ありません。で、シャドウのキャラクターにも非常にマッチした演技ですね。ゲーム版のユーザーさんに近い感じで演技しているので、ゲーム側と差があるとね、あんま、受け入れにくいなって人でも、特に気にせず視聴できると思います。で、アクションパートなんですが、全体的に多いですね。それぞれのね、キャラの良さが引き出ています。もちろんね、我らがジム・キャリーに関してもね、かつての引退宣言が嘘のような元気さを出していてね、動きまくりです。やっぱりね、ジム・キャリーのね、なんというか、凄さがどんどん伝わってくる作品でしたね。で、総じて正当進化かつシャドウの話が中心となります。パワーアップしたアクションと成長したそれぞれのキャラクターを追って楽しめるシリーズ作品の続編としてはとても良い出来でしたね。それでは、この辺りでネタバレなしのレビューを終わります。少ししたらネタバレありでの感想を始めますので、まだ見ていない人はご注意ください。とりあえずね、一旦ここで締めの挨拶を挟みます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録や高評価もよろしくお願いしますね。今回初の人は、ぜひ過去のソニック・ザ・ムービーの感想動画もね、見るとより楽しめると思いますので、作品の視聴が終わったらね、ぜひ見てみてください。それでは。ではね、ここからネタバレありでいろいろ話していこうと思います。まず良かった点なんですが、シャドウのチェイスシーンですね。バイクのシャドウがね、かっこいいっていうのはもちろん自由に走って追いかけるソニックとね、それぞれなんというか走りの差が出ていて、かなり良い出来でしたね。ソニックが速いものを追いかけるって意外にもなかったので、これは斬新でしたね。3作目にしてようやくやってくれたって感じなんですが、これをシャドウがね、相手として担当するっていうのも熱いですね。本来のね、スピードライバルとなるね、存在は次回に持ち越しという結果でしたが、それはそれで楽しみですね。で、マリアは、シャドウが地球外から降ってきたので、原作と違って病気設定もない元気な女の子なんですが、ガン全体からね、気味悪がられるシャドウに優しく接するという、ある意味ね、原作でもあった良さがね、引き継がれていましたね。かなりおてんばにはなっていたものの、また違った形でね、シャドウになんというか、影響を与えているようなね、マリアが見られたので、今作の良いところだと思いました。で、一緒に見てた映画のね、怪獣が、出てくるんですけど、それがバイオリザードだったりとね、経緯が違うせいか出てこないようなね、存在がちょっとネタとして仕組まれていたっていうのもね、面白いところでしたね。で、エッグマンに関してはね、すごい驚かされましたよ。ジェラルドに出会ったことで考え方が変わっていくのはもちろん、最初の方で冷たく突き放したのかなと思ったストーンに対してね、死を覚悟した時に彼に対して真っ先にね、メッセージを送り始めるあたり、本当に上っ面じゃないだけのね、信頼が抱える様子もね、あって、一作目だとね、特になんというか、自分勝手冷酷なやつなのかなと思っていたんですけど、今回はね、このエピソードを通して、これまでと違ってね、憎めない悪役感がね、増してきましたね。妄想というかね、VR 空間での出来事だったんですが、ジェラルドとエッグマンランドで遊ぶシーンもね、面白かったですね。終盤の展開なんですが、シャドウがね、キーの奪還と、あとね、ホログラムの勘違いによることによってトムを負傷させてしまいます。それを見て怒るソニック。スーパー化してシャドウを倒すとね、言い出してめちゃくちゃな行動をするソニックに、ナックルズは一旦ね、近づくでも止めようとしますが、ここで先にね、ナックルズが拳を下ろしてソニックを信じきると言ってくれたあたり、信頼関係が現れていましたね。その後実際に怒りに任せてシャドウと戦いますが、そこでシャドウから仲間を捨てたことや怒りでしか戦うことができないということを言われて、最後の最後に我に帰って、シャドウにね、復讐は何も生まないということをね、教えたのが良かったですね。ソニックは作品を通して成長していってるんですが、まだまだこう言ってね、感情に振り回されてしまっているあたりね、若さがある感じで面白かったですね。この一件でまた成長しているとね、次回でどんなシーンになって、そしてそこでどんな答えを出すかっていうのが楽しみです。シャドウをね、今言った通りに説得したのはソニックっていうのもね、
あるんですが、まあ、ナックルズの時と今回のね、ソニックは特殊な経緯でね、生きてきた存在なんで、こういった説得にもね、割となんというか力がありますよね。そしてシャドウとともにスーパー化してね、エクリプスキャノンから地球を守ります。スーパー化2体での、共同戦っていうのもそうですし、あと、対戦っていうのもね、あって熱かったですね。ゲームだと、やっぱ使う場面はボスなので、ああいったね、スーパー化同士でのぶつかり合いとか、雑魚集団相手にね、見せてくれるっていうのはなかなか見れないものなので、こういうのがね、あるのが映画ならではのね、面白いところなんじゃないかなと思います。ソニックとシャドウがね、エクリプスキャノンを止めに行くシーンで、リブ&ランが流れているのもいい演出でしたよね。悪かった点なんですが、まずはジェラルドが完全な悪人にしか見えない点ですね。原作だといろいろあって精神が崩壊した後にね、悪人といった形でしたが、アドベンチャー2とかだとね、どちらかっていうと悪っぽい面が目立つものの、一応パスワードにマリアを使ったりとかね、マリアを愛している形みたいなのが伝わってきましたから。で、今作は、それを見ると、最初から冷酷な悪人で、エクリプスキャノンにもね、最初から人類を抹殺のためといろいろね、なんというか、とにかく手段を選ばずに、破壊などをね、このエッグマンネガに近い印象を受けてしまいましたね。エッグマンが最終的にストーンに信頼を見せるのを見ると、ジェラルドもどこかで、道を踏み外してしまった自分を止めてほしかったとか、キャノンに向かってくるシャドウに対して思うのが、裏切りじゃなくてね、そこでね、一度だけなんていうか、私の過ちを止めてくれみたいに思ったらね、最後散っていく方がいいラストだった気がするんですけどね。悪役っていうのは必要なんですけど、人間ドラマもやっぱ重視してるこのシリーズだから、そこら辺もう少しね、心がある面も書いてほしかったっていうのが感想ですかね。で、マリアを失った時点で人類がどうなろうか知ったことがないな、みたいなセリフはあったんですけど、その割には回想シーンで、シャドウを利用した研究とかばっかりで、シャドウに対する愛情もなければ、あとね、マリアを可愛がってるような描写もほとんどなかったんで、どうなんだろうなっていうのが正直な感想ですね。で、今回はちょっと人間サイドの出番が少ないのもあって、で、宇宙人側とのね、人間の関係性が新規であんまり抱えてるところはなかったので、そこも惜しかったかなと思います。せめてね、なんというか、シャドウに対してももうちょっと愛情があったりすれば、それなりに面白いドラマになってたと思うんですが、そこだけはちょっともったいなかったかなと思いますね。悪い点はね、ほんとそれくらいしか思わないぐらいにはね、素晴らしい出来だったと思います。で、じゃあね、最後にエンドロール周りの話ですかね。ここ最高ですよね。なんても言ってもね、サタンモデルのソニックがね、見れる上に、シャドウまでね、出てくるとは。これもね、すごいんですけど、ただ惜しむならね、次回予告に出てきたのがエミーだったんで、これもう一作後にやってくれたモダンエミーのポリゴンモデルも見れたんじゃないかっていうとこですね。過去のエンドロールもね、例えば2回使ったんで、次もポリゴンでやる可能性はね、高いかなと思ってます。楽しみにしてますね。で、予告編の、映像の話になるんですけど、エミーはもちろんメタルソニックが大量に出てくるっていうことはね、この2つが出てくるってことは CD、リトルプラネット編みたいなのがね、始まるんじゃないかなと思ってます。エミーがソニックをただね、助けに来る展開になっていたので、そこはちょっと違うんですよね。近年のエミーはね、割となんというか、ソニックトゥーンなんかの方をね、中心に、エミーが、なんというか、一人で割としっかりしてる子みたいな書かれ方が大きいんで、そっちの方でね、なんというか、劇場版の方の時空もね、やっていくのかなと思います。今回っていうかね、ムービーの方は特にソニックが幼い感じがあるし、そういったアレンジもね、いいんじゃないかなと思います。マリオ映画のピーチみたいにね、主人公より強いし勇敢だけど、さらわれてヒロインになるみたいなことなんかも考えられますからね。それよりもメタルソニックかっこよかったですよね。デザインもほぼそのままだったし、しかも武器がね、ついているなんて、しかも量産されているなんて、これね、変形するフィギュアとか出るんですかね。非常に楽しみなんですが。というかね、もうメタルソニックとエミーが推しなんで、このね、映像を見せられて、非常になんというか、テンション上がってしまったんですがね、次回映画館から生きて帰れるのかってぐらいにはね、興奮しましたね。正直この映画はね、ここで全部持っていかれたぐらいです。そして、ラストにね、本当に最後にシャドウが生き残った描写がありましたね。次回は、少なくともね、ソニックに敵対しないぐらいだと思うんですが、一緒にというよりか、やっぱり、シャドウはシャドウでね、別のストーリーを書いていくキャラになっていくっていう感じでしょうかね。またドラマ外伝とかね、やってほしいんですが、あるんですかね。
では、これくらいで、ソニック・ザ・ムービー3のね、感想を終わりたいと思います。とにかく次回作が楽しみすぎますね。エッグマンは、今回珍しくその最後の最後まで生き残ったような様子がなかったんですけど、ジム・キャリーがね、そろそろ引退っていうことをね、考えていたんで、これでね、気を使ってこのようなラストにしたのかもしれませんがね、当の本人はなんか SNS を見るとね、次回作も出たいみたいなことは言ってるんですよね。で、メタルソニックはね、一体誰が作ったのか、そして本来ね、シャドウより先に出会うはずのそのリトルプラネット事件がね、ここで後に持ってくるということもあって、そしてシャドウ自体はね、宇宙から来た存在っていうけど、どこから来たかがね、予想としてはブラック彗星なんですが、一応映画としてはね、まだまだアレンジできるので、今後はね、なんというか原作基準っていうところが、なかなか機能しなくなってきて、それに映画版のね、成長したキャラたちのね、様子も見れて、とにかく楽しみなシリーズになりましたね。では、ご視聴ありがとうございました。このチャンネルではソニックシリーズの攻略や感想なんかをね、いろいろ上げてますので、興味がありましたら、ぜひ他の動画もご覧ください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。